以上となります。このチャンネルではこんな感じで今後もガジェットと生活改善情報を発信していくので、長らくご視聴いただきありがとうございました。それではまたお会いしましょう。バイバイ。YouTube しんど。品川駅、五輪の開会式まで残り5分。おい、人多すぎやろ、どうなってんねん。俺はやむにやまれない事情があるからしゃあないけどやな。砂糖の塊、小麦粉と砂糖。チーズカステラを買ってしまった。新幹線のチケットが欲しい。開会式まで残り1分。むっちゃ空いてる。切符ゲッツ。暑すぎる。うわ、むっちゃ並んでるやん。コロナなめとんな。ガラガラ。指定席選ぶ意味なかったな。というかグリーン車突きんのめんどいんやけど、指定席を選んでこのざまってどういうことや。14号車遠すぎる。どんだけ歩かすね。え、14って一番後ろ。なんなんこれ、なんで14なん俺。遠い。京都到着。ゴミを捨てる。10時15分、東京五輪の開会式が終わる前に東京を脱出できたんじゃないでしょうか。14号車マジで外したな。なんでこんな近鉄線から離れてるところに誘導されてるわけ。近鉄京都駅。お、鹿の写真変わってる。この写真かわいいやん。25分の特急に乗ります。奈良から西大寺はマジで特急に乗る価値あるな。500円払って20分ぐらい短縮できるということは、1時間に直すと1500円か。俺の時給は1500円を超えてるから、やっぱり500円で20分を買う価値はあるってことやな。特急券ゲッツ。右か左かわからん。左で。なんか西大寺駅綺麗になってない？気のせいか。帰った。犬は？あ、犬。はい、おかえり。おかえり、おかえり。こうちゃん元気か？暑いな。また撮ってる。下がって、下がって。また撮ってる。撮ってるよ。奈良遠いわ。よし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 。オリンピック開会式やってんの見た？見てる、今見てる。元気そうやな。よし、おいで。なんか違うわ。地毛や。大変やね、こっちは。こうちゃんおいで。どこ行くの？こうちゃんおいで。そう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 。なんで空気清浄機つけてないの？つけてます。毎度やで。こうちゃんおいで。どこ行くの？よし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 。そうね。なんか作って。こうちゃんおいで。どこ行くの？こうちゃんおいで。そうそう。ココちゃんどこ行くの、おいで。帰っといて、ココちゃん。帰ってきたよ、ココちゃん。飼い犬やろ。よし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 。もっとこびなあかんな。おて、おて、おて、おて。よし、おて。よしよしよし。くそ、反対。もういいわ今日は。そこの信号おかしいな。やられた。普通直進は左折いけんねん。そうやな。そこだけあかん。地方の人が来たら分かれへんのじゃん。そこを狙ってんの。そういうの作ること自体がおかしいわ。まあなんか事情はあるんやろうけどね。そういう信号にしないといけなかった。あるとしても分かれへんやん。赤で直進だけ出てんの。そこは左折はしたらあかん。初心者キラーではある。やられた。罰金いくら？9000円。うわ、一旦停止。お母さん捕まって7500円。無事故無違反で一生終えるとか無理やわ。前お母さんあれ言ったやんか、高齢者講習。求まれへんやろお母さん。反応が間に合う。え、大阪直美じゃない？これは出る。そのためにうつ病になってんのか。所詮違いますよ。というかなんでココちゃんは好きにしろみたいな感じでもらったの。わけわからんかったわ。あの家めっちゃ汚かった。何が？家犬臭すぎた。2頭ぐらい買ってはったやん。わけわからん。あの家近所住んでたら最悪やで。あの人まだもらいに行かなあかん。ココちゃん持ってあと2年やから。そんなことない。ココちゃんまだ5年はいける。ココちゃんおいで、おいで。こっち。こっちおいで、こっちおいで。ココちゃん、ココちゃんおいで、こっちおいで。全く近寄ってこへんねんけど。俺まだほぼ触ってないでこの犬。マッフィンって何やっけ。お母さんもうなんか食べたん？なんかカフェで出てくるやつか。65やっけこれ。見てたらそんなにでかく思わへんやろ。そうやろ、一番でかいの買っときゃよかったやろ。70ぐらいでよかった。それの上でもいけたみたい。65でもでかいな。最近のテレビって距離 1.5 でいけるんやって。離れるの前は旦那。昔やったら3メーターとか離れないとあかん。視力検査や。4メーター離れたら見えへんで。誰が言ったのそれ。
散歩連れてってくれる？暑いからいや。散歩とかいう年齢じゃないよ。暑いし、煙幕じゃらやし、かわいそうな。でも行きたがる。こんだけ名前読んでも来へんの。来てたら散歩も考えたよ。あ、やばい、プロテインが欲しい、先。自分でしよ。この家、勝手が分からへん。絶対お母さんにやってもらった方がいいと思う。見たら分かる。いやあ。できたよ。はい。先プロテインでお願いします。コーヒーも作って。コーヒーぐらい自分でしてくれる。作り方分からへん。あれも全部入ってんの、粉も水も。あ、じゃあできる。朝ごはん。近所で犬鳴いてるで。あれは隣の犬まだ生きてんの？様子見中。終わり。楽な仕事。こんなんで番犬って言われても。うわ。背中が硬い、痛い。あの欠けてるやつシュワシュワになってんな。捨てなあかんだあれ。あと1年間置いとくね。どこで買った？買ったというかお札やん。商売繁盛の今宮恵比寿で古いのを納めに行ってまた新しいのを買う。買ってるやん。いくら？最低5000円。俺が売る側になりたいな。別に商売してないやん。あなたしてるじゃないの。あの天井のいい感じしてくれるあれすごいな。残されてるな。ずっといつ書いたんやろこれ。マックス生きてた頃やから多分10年ぐらい。壁紙全部ちょっと一回変えてくれない？壁紙変えてもこれは残してていいよ。できた？できる。何が分かる？パソコンをスキャンできる状態にしてくださいって書いてあるのに、どうしたらいいの？そのままの状態でいいよ。それでもうスキャンできる状態になってるから。でも何回やってもそれが出ないんで。どうしてそんなことも分からないの？しょうがないな。金が同じようにやってるの。どれ渡してくれた？成功してるやん。そうやん。俺は何もやってない。スキャンはできてるやん。よかったね。そう、ドラッグドロップすればいいだけ。出てきてるやつをマウスで掴んでデスクトップに移動すればいいね。頑張って。え、同じとこ入ったらなんでこれ。めっちゃ楽しんでるな。名前変えればいいんでしょ。ファイルを置き換えたらあかんね。でもこれ綺麗にして。パソコン自分のことで手いっぱい。ふくちゃん散歩行く？あさり、こういう時だけ賢そうになるな。ふくちゃん散歩行く？はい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 。ふくちゃんもうちょいゆっくり歩いて。なんで片足上げんの、メスやのに。カッシューナッツ。お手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 。こちゃんお手。下落ちていったんか。こうもう一回あげるからこっち来い。お手は。お手。怒る。何しろ。お手や言うてるやろ。お手。お手。お手。待て待て。まだ手巻き寿司だ。ちょっとこんなの写さんといて。ありのままを写したい。誰のために着飾ろうとしてんの。着飾ってへんよ。久しぶりの手巻き寿司だ。また動画あげなあかんから、あの実家の。いや、やめて。帰った。死んだ時を。死んだ時は死んだ時でいいから。家にするから。いいってもらえ。ちょっとあのお箸取って。ちょっと待って。お茶入れて。醤油出して。醤油ちょっと待ってくれる。小皿小皿。お茶も入れて。お茶ぐらい出して。どこにあるか分からん。冷蔵庫の中にあるでしょ。ビールでしょうか。ビールでもいいよ。あとしゃもじがいるわ。あれ、醤油用の小皿が出てないわ。おばあさん、ビールは俺が入れといてあげるから。体に悪いビール。俺には座ることしかできない。やっとまともな食事やわ。謎のハンバーガーしか食べてないけど。そりゃ痩せるわ。俺実家にいた時ガリガリやったけど。動画してるの違う。うん、うん、してるの。いい加減やめてくれる。もうしょうがない、ネタがないから。じゃあもういいわ。ハンバーグなかなか美味しいやろ。美味しい。昨日の余りもんでの味噌汁。塩を取っといた。こちゅうちゅうしてないよ私。それあちゅうちゅうしてる。あちゅうちゅうしてる、うん、あれ昨日ここに置いといた中尾のゴミはどこ行った？全部捨てたけど。なんで？便利やなって思って。なんで便利？勝手に捨ててくれんの。ごちそうさまでした。ちょっとその葉っぱもちゃんと食べて、綺麗に立ってくれる。その葉っぱって言ってるやん。ハンバーグのかけら。かけら、はい、綺麗に食べて。でもお箸の使い方下手。親の顔が見てるやろ。サラダのも多分自家製のサラダの。分からんわ。出なかった。出ない。出るべき。出なくていいと思う。普通の人は数値でかけてこい。何やろね。取り込め詐欺じゃん。ちょっと食べた。は食べたもん。どういうこと？洋服見に行ってくれ。洋服はいいわ。別のことからやってこい。優先順位低い。洋服はすぐできるから。すぐ、はい。熱っ。何です？こんなんいらん。これは、あ、ここなのか。そうや。いらないです。もらえた。うわ、いらんに決まってるわ。そんないらん。いるわけがないわ。ボロボロいるとしても切れんわ、こんなもん。ボロボロやん。スーツなんかいらん、いらん、いらん。全部いらん、全部いらん。必要になったら買います。よかった、これ処分できる。いや、そんな、なんで置いといた。賢そうに見える。ベローン出てるでした。やめろ。
あの道すらだいぶ変わってるの。目の前の道がってこと？物陰ないと、うん、中学校の時さ、マジックザギャザリングやってたやん。にカード買いに行ったり、やってました。あったっけ？ないけど、後ろの駐車場とかでやって、うまっ、このパンがいっぱい相変わらず安い商品で満足できる。34やん、うまいな。カッターナイフが欲しい。 Thank you very much。 どんな色？緑ちゃう？よく気づくようになっていた際に。あ、黒や。これしか在庫なかったね。私返す取ってるから気をつけて。また YouTube に載るから。絶対なっちゃあかんね。はい、分かった。詳細は YouTube で確認して。さっさと見れる。父親の初スマホ。設定して寝る。21ライト 5G。設定完了。寝る。おやすみ。ずっとついてくる。はい、食べていいよ。全然怒らへん。賢い犬や。スイカ。こちゃん、またね。お願いします。駅まで。Thank you very much。Okay, goodbye。京都到着。暑い。東京に帰る。あと何回親に会えることやらって思ったけど、意外と親長生きしそうやな。